はい、どうもジンさんです。今回は謎多き浦原商店の店長浦原喜助の解説動画のリメイクとなります。浦原喜助は非常に人気のキャラクターで、リクエストを多くいただいていたのはもちろん、普段は親しみやすいおちゃらけた性格ですが、やるときはやる強くてかっこいい一面を持っていたことから、浦原さんの性格になればモテると勘違いし、実力もないくせに調子に乗った結果黒歴史を量産してしまった中二病の僕は果たして救われるのでしょうか。ちょっと意味不明ですが、浦原さんは好きなキャラクターの一人で、解説も頑張りますので、ぜひ最後までご覧ください。それじゃあ早速やっていきましょう。浦原喜助、表向きは浦原商店という駄菓子屋を営む自称ハンサムエロ店主。しかし実態は、現世にいる死神や霊力が強い人間に霊的商品を売る闇商人。初登場時から怪しさ満点でしたが、その正体は元御帝13隊12番隊隊長および技術開発局の創設者であり、初代局長を務めていた死神でした。元隊長なだけあって、実力はかなりのもの。アランカルを相手に遅れを取らず、90番台の波動をぶっ放したり、並外れた頭脳とそれに怒らない徹底した準備対策から、作中トップクラスの強さを誇り、最終章のラスボスユーハワッハからは未知数の手段として5人の突起戦力のうちの1人に数えられています。その天才的な頭脳はブリーチという物語を良くも悪くも大きく動かしてきました。最たる例は浦原喜助が作り出した宝玉、死神とホローの境界を崩す玉だとされていましたが、本質は自らの周囲にあるものの心を取り込み具現化する能力。前者の効果は浦原喜助がそう願いながら作ったからに過ぎず、実際は後者のヤバい玉。また中に入った死神を捕捉不能にする上に、霊力を分解する特殊な技概を作り、それと朽木ルキアを利用することで宝玉の在りかをくらませようとしました。ちなみに正義装甲ジャスティスハチマキを開発したのも浦原喜助。その他には天界血柱や新鋭薬、アイゼンを封印したオリジナル軌道、特にネルを子供と大人の姿自由に戻れる腕輪を開発したのはグッジョブすぎる。余談ですが、アイゼン討伐後を描いた小説ザ・デス・セーブ・ザ・ストロベリーで、イチゴが死神の力を失った時からすでに彼の死神の力を取り戻す研究をしており、残月に非常に近い性質を持つ父一心の円月をベースに複数名の霊圧を込めることができる刀を開発したことが明らかになりました。またアイゼンに着せられた言われなき罪は、山本源流祭の尽力とアイゼンの謀略が認められたことから、塚菱鉄斎、司法院夜市とともに逆転無罪を認められました。さらに浦原商店はソウルソサイティ公認の事業となり、アランカル編での活躍で浦原の存在が広まったため、現世駐在任務の死神が多く訪れるようになり、忙しくて人手が足りないそうです。少し話がそれますが、浦原商店で働いているウルルとジンタ、千年決戦編号を描いた小説 Can't Fear Your Own World にて作られた存在であることがほのめかされていました。曖昧なやり取りだったため、正体までは判明しませんでしたが、死神でも人間でもなければ、ギコンガンでもモッドソウルでもない、そしてクロチデムとは構造的にだいぶ違うらしい。浦原喜助の技術力から生み出されたのは間違いないですが、その正体は例のない唯一無二の存在らしいです。とは言いつつも、おそらく秘蔵コンパクであることは間違いないでしょう。浦原喜助の持つ残白刀は、起きろ紅姫。会合とともに唾のない直刀に変化し、負けという会合で刀身から血を流し、様々な技を繰り出して戦います。血ガスめの盾で血の防壁を張って防御したり、縛り紅姫で相手を拘束し、カミソリ紅姫で赤い斬撃を飛ばすなど、汎用性の高い性能を持つ残白刀、あらゆる手段を用いて戦う浦原喜助にとって相性のいい能力だと言えます。挽回は観音開き紅姫改め、自身の開発した特殊霊具天身体を使用して習得した挽回です。本人曰く、今いる人たちの前で使うのは初めてとのこと。解放すると後方に巨大な女性が出現。残白刀は変化せず、浦原自体にも変化は見られません。その能力は触れたものを作り変える能力。どんなものでも裂くことができ、縫い合わせるかのように修復し作り変える。失った目を作り変えて復活させていることから、死滅した肉体を新たに作り変えることも可能。修復だけでなく、自身の腕を作り変えることで強化している描写もあり、視界以上に汎用性の高い挽回だと思われます。作り変えて強化可能ならば、逆に弱体化させることも可能なので、自身が圧倒的に有利なフィールドを展開して戦えるという最強クラスの能力を有する挽回。ただ思ったのが、ナックルバールを作り変え毒に対応できない体に
に変化させなかったのは、この挽回は能力に干渉することができないからではないでしょうか。まあ相手の能力を作り変えて無効化とかやっちゃったら、それはそれでやばいですけど、つまり観音開き紅姫改めで作り変えることができるのはあくまで体や体質、建物などの無機物であり、相手の能力や脳、心を作り変えて洗脳するなんていう真似はできないのかなと思います。でも触れたものをってあるので、体の内側、つまり内臓などを作り変えることができるのかは不明です。この浦原喜助の挽回、作り変えるというのは言い方を変えれば改造になるんですが、挽回と改造と聞いて思い浮かぶのは黒土真由里。黒土真由里は自身の挽回を改造し、あらゆる状況に対応していますが、浦原喜助の挽回は自分を含めた範囲内の改造という、ちょっと皮肉っぽいというか意図的な設定があるように思いますね。金色足つぎ地蔵は赤子で、観音開き紅姫改めは大人の女性というのもなんか込められていると思います。浦原喜助の過去を簡単に解説していきます。浦原喜助は2番隊3隻として活躍していました。当時の12番隊隊長だった引船桐生が0番隊へ昇進したことをきっかけに、当時2番隊隊長の司法院よるいち推薦のもと、総隊長山本源流祭を含む隊長3名の立ち会いで行われた隊首試験に見事合格し、12番隊隊長の座に就任しました。引船を慕っていた同隊副隊長の猿垣日和の反発を受けながらも、12番隊隊長としての覚悟を決め、周囲の信頼は徐々に得ます。その後、ウジ虫の巣に収監されていた黒土真由里を後に設立する技術開発局の副局長に就かせ、自分が死ねば局は真由里のものという口説き文句が決定だとなり、黒土真由里を部下にすることに成功し、技術開発局設立に至ります。研究開発に十分な環境を作り出し、自身の研究をはかどらせる浦原喜助は砲玉を開発しました。しかしその危険性から破壊を試みるが果たせず、ルキアのコンパクに密かに隠すことで存在を闇に葬ろうとします。その後発生したコンパク消失事件に関わり、後のバイザードとなる者たちを救うため、当時の機動衆大機動長だった塚菱哲也と共に現場へ急行。アイゼンの手によってフォロー化したフィラコたちを救出しますが、中央四水力室に捕らえられ、アイゼンに罪を着せられました。霊力全剥奪および現世永久追放という重い罰を言い渡されるも、司法院ヨルイチが2人を助け現世へと身を潜めることになりました。しかし浦原喜助はソウルソサイティに対し多少の恨みは抱いたかもしれませんが、復讐や非協力的な態度を取ることはなく、御帝大使というしがらみが外れたおかげで現世からソウルソサイティウェコムンドと自由に動けるようになった結果、浦原喜助の活躍の場は広がり、物語のキーパーソンとなりました。浦原喜助とアイゼンの二人が作り出した宝玉。アイゼンは自らが霊王に代わって手に立つため、神神を超える存在となるために研究開発していたわけですが、浦原さんはなぜ宝玉を作ろうとしたのか。これはズバリ己の欲求に他なりません。小説 Can't Fear Your Own World にて本人の口から語られました。大層な正義も思惑もなく、ただ純粋に新しい何かを作りたかっただけ。作った先のことなんてまるで考えていませんでした。ただその後付けとして、世界の贄とされている霊王のためという理由を付け加えただけに過ぎません。結局浦原さんも真由里と同じで、多くのものを犠牲にして研究欲を満たしている。真由里と根本が同じってことですね。一歩間違えれば悪党になりかねない浦原さん。この後小説では、一線を越えそうになった僕をみたいな下りで夜市さんとなんかイチャイチャし始めるんですが、とても気分悪いのでここまでにしておきます。以上、浦原喜助の解説をしていきました。動画の内容いかがだったでしょうか。浦原喜助の魅力や強さについてより分かっていただけたら嬉しいです。小説では波動の99、五竜点滅を使用するなど機動も優れていたことから、残剣早期を極め天才的な頭脳を持った超ハイスペック死神だと思います。それでもなぜか機動が苦手と話す浦原さんは、そばに大機動長の塚菱哲哉がいたから説が有名ですが、面白いですよね。さすが特殊戦力なだけあって、浦原さんが登場した時の安心感は異常ですよ。ブリーチ三大、この人来たら大丈夫は、ザラキケンパチ、黒土真由里、浦原喜助なのではないでしょうか。あと小説 Can't Fear Your Own World の後書きで、浦原喜助と司法院夜市の出会いの物語を聞いた成田良吾先生と松原誠先生は、それは久保先生の手で書くべきというか漫画で読みたいと興奮したそうです。魅力的なキャラクターと世界に隠された物語、何それめっちゃ気になるじゃんって感じです。ほぼありえないと思いますが、アニメで描かれることを期待するとします。小説で明かされた情報をふんだんに取り入れたので、初耳だった情報もあるかと思います。知れば知るほどブリーチという作品が好きになっているのではないでしょうか。後付けとかライブ感とか言われますが、実はすっごく細かいところまで考えられている作品なんですね。本当に大好きです。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価お待ちしております。